昨日の試合でオリックスに新しい救世主が出現しました。それがこの野口智也22歳。昨日一軍に昇格すると早速3打数1安打1つフォアボールを選ぶ活躍。1番打者として見事な仕事をやってのけました。守備機会では長所である肩の強さを随所に発揮、ファンの心をわしづかみにしました。そんな野口ですが1軍に昇格する前はオープン戦の不調、新型コロナウイルスの感染など度重なる不調不運に見舞われていました。ただそんな苦しい状況を乗り越え野口は復帰してから絶好調。ファームで25打数8安打、打率3割2分を記録。そして打率だけでなく33打席という少ない打席で8つものフォアボールを選びました。結果出塁率は驚異の4割6分9厘、さらにはヒット8本のうち5本が長打、1本がホームランです。長打率はなんと6割4分、もうこれは吉田正尚。強風吹き荒れる広い前島でここまでの長打力、確かな選球眼、そして昨日の活躍、これは使えます。というかもはや野口を中心に打順を組むべきかもしれません。そんな野口は皆さんご存知の通りバファローズジュニア出身のオリックスにゆかりのある選手。オリックススカウト陣の間でも昨年のドラフト候補の中で即戦力野手としての評価が一番高く、2位指名で獲得したオリックスの新たな有望株の一人です。打撃だけでなくショートを中心にサード、セカンド、レフト、ライトの経験があり、遠投 120m というプロでもなかなか見ることのできないレベルの強肩を武器にどこを守らせてもお釣りが来る守備力も売りの選手です。今後の起用法としては野口がどれほどの結果を残すのかにもよりますが、今みたいにバカ打ちしている状態なら今のバファローズにこのレベルの選手を控えにしている余裕はありません。どこでも守れるのは知っています。空いているところに野口を入れるという使い方もできる。とにかく頼れる選手が味方になってくれました。個人的には2番か3番を打たせてみてほしいです。吉田、杉本、 T 岡田など主力に不調、怪我人が続出している現在、野口のような存在はファンの望みをつなぎ止める最後の希望です。はっきり言って2軍での野口をずっと見ていて、やっと1軍で使ってくれたかと思いましたが、野口はコロナ明けの選手、首脳陣も大事を取ってのことでしょう。今後の野口の爆発に期待するとともに、野口がいいのでドラ1の向くの木にも自然と期待してしまいます。来た紅林など若手が充実しており、オリックスの未来は明るいです。いつも高評価、チャンネル登録ありがとうございます。ご視聴ありがとうございました。